キッズって何歳から何歳まで、いや別にキッズって何歳から何歳までって縛りなくて、こういう YouTube とかの生放送で荒らす若いやつがキッズなわけで、別に若くても常識を持ってる子たちは別にキッズっていう言い方は俺はしない。なんかこうやって生放送とか来てディップザコとかリアタイやれとかいうやつはキッズやけど、別に若い子でもね、中学生とかでも全然そういう常識ある子はおるわけやし、いやアンチってわけじゃない、アンチとすら思わない。まあアンチって別にそんなにいないけどね、僕嫌われてるけど、多分俺炎上とかしたら多分結構叩かれるタイプやん。多分炎上とかしたら多分こう今までこう俺のこと嫌いやけど俺が別に何も悪いことせえへんから黙ってたぜが一気にガッて湧いてくるから、そういうタイプのやと思う俺。そう、俺はもうズバッと言うから。この前コメントでなんか俺結構その YouTube のコメントとかもたまに返してんねんけど、意味わからんコメントとかにこうめっちゃきつく返すんよね。黙れとか、お前が調子乗ってるやろとか普通にこういう返しするから、そのコメントに対してなんか違うやつが間から入ってきて、とてもじゃないけど登録者73万人の返しじゃなくて草って書いてあった。めっちゃ笑った。確かにと思って、登録者73万人が YouTube のコメントで悪口言われて黙れとかって言い返さんよなと思って。お前の動画マジでおもんない、笑ったことないって書いてあった。俺もお前のコメントで笑ったことないねん。そうだから俺はね、そう教育ライン改心してほしいんですよ。別にそこで言って何がなるとかじゃないけど、その子たちの将来を心配してるわけよ俺は。目には目を、歯には歯をというね、言いたいだけ 言える世界じゃないぞと、ネットだからって生きんなよと、お前ら社会に出てもそんなこと言うんかと。